動物の友達と VTuber とラジオと、この配信はペンギンバーチャル YouTuber ナナシのアデリーペンギンが動物に関する情報を発信することで、リスナーに実際に動物園や水族館へ行くきっかけを作ってもらおうというポッドキャストです。まあ3連休ですけども、今日はあれですよ、行きに雨降って帰りにちょうど雨降られたんでですね、またびしょ濡れになったんですけど、まあこういう寒い時期になるにあたって雨降られるとちょっと体力的に落ちますよね、なんか周りでも体調崩してる人も結構いるみたいなので、まあそこら辺が気になるかなと思いますけども、まあまあその季節の変わり目というか、そもそも秋がなかったです。秋といえばさ、なんか美味しい焼き芋を、食べてね、松茸を食べて、でなんかこう秋味みたいな、なんか日本酒が出てさ、そういうのサンマも食ってね、芋しか食ってないですね。芋だけですよ。もうそんな感じでございましてですね。どうするべきどうしたもんかなっていう感じでですね。どっかで、秋を置いてきちゃったのかなっていう感じで、まあ、地球がおかしくなってるのかななんて思いますけども、こうやって秋がなくなることで季節のものが食べられなくなって栄養が偏っちゃって、で風邪ひいちゃうっていう人も結構いるのかななんて思うとね、あんまりいい循環じゃねえなと思いますので、なるべく季節のものは食べたいななんて思います。まあ他になんか栄養があるものっていうと、芋以外になんかあるでしょ、なんかあるでしょ、そろそろ鍋なんかも食べたい時期になってくるかなと思います。ということでございまして、今日のニュース読んでいきますけども、まあまあ本当に残念なニュースでございますね。猿を密輸の疑い、埼玉のペットショップ元経営者逮捕。致死率の高いエボラ出血熱などのウイルスに感染している恐れもあることから、原則として輸入が禁止されている猿を密輸しようとした疑いで、埼玉県のペットショップの元経営者が警視庁に逮捕されました。逮捕されたのは埼玉県川口市のペットショップの元経営者、で、警視庁によりますと、元経営者は今年6月、タイからショウガラゴや、赤手タマリなどの4種類の猿合わせて20匹を密輸しようとしたとして、感染症法違反などの疑いが持たれています。元経営者は飛行機の手荷物としてタイから持ち込もうとしていたということで、入国時の検査で税関の職員が機内に預けられていたスーツケースや段ボール箱を確認したところ、金属製のお椀型の容器7つに複数の小さい猿が隠されているのが見つかったということです。1匹はすでに死んでいて、20匹が衰弱した状態で見つかり、このうち9匹もその後の検疫の期間中に死んだということです。警視庁の調べに対し、許可なく猿を密輸入したことは間違いありません、自分で飼育するためでしたと供述し、容疑を認めているということです。まあこれに関しては嘘でしょうね、そんな20匹も飼育するわけないと思いますので、販売目的だと思います。野生の猿はエボラ出血熱などの致死率の高いウイルスに感染している恐れもあることから、感染症法で原則として輸入が禁止されています。今回保護された猿は専門の機関で検疫を経て、現在は関西地方の動物園に一時的に預けられているということです。猿の感染症に詳しい岡山理科大学の、森川教授は、海外の野生の猿はエボラ出血熱やマールブルグ病という致死率が 50% から 90% に上る非常に危険なウイルスに感染している恐れもあり、国内に密輸入された場合、人に感染して大変な症状を引き起こす恐れがあると指摘しています。その上で、そもそもペットとして飼う目的で猿を輸入することはできないので、国内で新規に繁殖された猿以外は密輸入されたものだと、十分に注意してほしいと呼びかけていました。猿の輸入は試験研究目的と動物園での展示目的の場合を除いて法律で禁止されていますが、野生生物の取引を監視する WWF ジャパンによりますと、平成30年までの12年間に税関が猿の国内への密輸を水際で差し止めたケースが合わせて185匹確認されたということです。東南アジアの国から持ち込もうとするケースが多かったということです、ということでございます。まあ、先ほども申し上げました通り、販売目的で輸入しておりますね。これなんでこういうことするかっていうと、まあ、間違いなく儲かるからなんですね。
儲かるっていうのは需要があるからですね。じゃあその需要がなんで生まれるかっていうと、 YouTube だったりとか、あとはテレビですね、テレビ番組とか、まあ動物園とかでですね、ああいう番組で猿を飼育したりとか触れ合ったりっていうシーンが出てくると飼いたいっていう欲求が生まれてきて、でまあ貧乏人は飼えませんけども、お金持ちっていうのはお金の使い方が綺麗な方ばっかりじゃございませんのでですね、中の汚いお金の使い方をする人たちっていうのはエキゾチックアニマル、しかもどこから来たのかがわからないようなそういう生き物を飼育したがるわけでございますね。で今回まあこうやって見つかった珍しい、ですね、本当にショウガラコだったり赤手タマリンだったりっていうね、赤手タマリン聞いたこと見たことないですけどね、なんか飼育してる人見たことはないんですけども、まあショウガラコはなんか、飼育してる人っていうのがいますけども、まあ果たしてそれはどっから飼育したのかな、購入したのかなっていうのもね気になるところでございますけども、まあそういう、SNS の発達によってそうやって珍しいもの、自分は、もっと目立ちたいものを飼育したいっていうね、そういう欲望だったりとか、あとはそれによって、YouTube のチャンネル作ってお金儲けしたりとかっていう、そういう人もたくさんいます。で前に話した時に、カワウソの飼育しててでカワウソ殴っちゃった人っていうのがいましたけどもね、なんかああいう人お金儲けのためで、特にその動物に対して愛情があるわけじゃないっていう人もね、中にいるかと思いますので、まあ、とにかくそういう需要をなくすためには伝え方、報道の仕方っていうのは気をつけなきゃ、これまで以上に気をつけていかないといけないんじゃないかなと私思いましたね。ってことでございまして、今日のニュースは猿を密輸の疑い、埼玉のペットショップ元経営者逮捕ってことでございました。